独立記念日の今日、自由の女神の一般公開が再開されました。女神を近くで見ようと続々と観光客が訪れています。アメリカのシンボルともいえる自由の女神がそびえ立つリバティ島。去年10月にアメリカ東海岸を襲ったハリケーンサンディによって島の 75% が浸水し、以来復旧作業のため閉鎖されていました。リバティ島ではサンディに襲われる前日まで1年にわたって改修工事が行われていたため、自由の女神像の展望台が一般公開されたのは過去1年8ヶ月でわずか1日だけでした。待望の一般公開再開を祝うセレモニーにはブルームバーグニューヨーク市長も駆けつけ、多くの報道陣が詰めかけました。Sandy left plenty of repairs to be done. The Park Service deserves a lot of credit. ハリケーンの後、島の入り口となるこちらの波止場も大きな被害を受け、大規模な修復工事が行われました。自由の女神の麓にある芝生や歩道に敷き詰められたレンガも張り替えられたほか、展望台内部の浸水した電気や水道の施設も修理され、観光客が入れるようになりました。I've seen it in movies, and it's like a dream come true. It'll be a special day, so we thought we'd spend 4th of July here in Lady Liberty. 自由の女神はアメリカ独立100周年を記念してフランスから贈られたもので、1886年に完成しました。1984年には世界文化遺産に登録され、一般公開されている間は1年でおよそ350万人が訪れるということです。